か。聞くね。あ、怖っ。ちょっと待って。ああ、落ちたんだ。なんか一個落ちた。一つ落ちた。おお。抜けへんねんな。うわ、すごいな。抜けへんけど、これだと大変やな。いや、これキャップいっぱい。ああ、キャップいっぱい。キャップいっぱい。三段重や、三段重なんや。これええやん。でもうまいことちゃんと飛んでるやんか。怖いよ。うまいことちゃんと飛んでるからいけるんだけど、もっとばらけるかな思ったけど、いや、ちょうどええぐらいじゃん。距離もいいんかもわからへんな、これ。ちょうど。だからあれやんか、もうちょっと近づいたら、もうちょっと範囲が狭まるやろうけど。これしたらえらいこと。あ、僕がしてない。え、録音なってるんか。あれ、あっちスロー撮ってなかった。あれ？来た。8ミリ。これいくや、これ。これ今日ね、2、4、ローハート11個。8ミリ11か。11個、2グラムの11。それぐらい。そんなもんやな。もうあと2個ぐらいええやろうけど、そんなもんやな。うわ、これ。穴開くで。行くぜ。抜けへんな。ちゃんと。遅いな。1個帰ってきた。抜けん。抜けんけどこれすごいな。これどこ行った？これやばいねこれ。1個は散らかり方が。なんか2個ぐらいこっち転がってきたんやけどな。もう嫌がるぐらい石入ってんね。まあそれはもうしゃあないな。これはいつのかわからんのがあるけどな。次。これ。これ。これ。炭酸電池。電池か。炭酸電池にも。怖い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 。手に穴開く。どないなんだ。どないなんだ。とりあえずは縦に来たら抜けるかも分からんけど、
横にやってるから抜けへんねんな。円盤は何円盤それ怖いわ。分からへん。でもそれ怖い。電池の型ついてる。電池の型ついてる。めちゃくちゃやん。どれこれどうすんのこれ、縦に持つんこれ。これこのままこう持ったらどうなの。分からへん。これ手穴で。それどうなの。ディスクグラインダーの刃。いや怖っ。ちょっとこの手の横なんかいるってカバー。平らやっぱ平らやな。横になったら横だったら嫌や。いやいやマジや。やっぱり最悪やんこれ。台壊れたやん。え下のマットのやつ壊れたやん。近くでやるの近くで。おおええんちゃん今のええんちゃん。あかんで言ったらもう下があかんでこれ。これはあかんでこれ。もうあかん。弾速が足らんわ。弾速が。関東機の2人でも掘ることったらええ。それ努力がされてんねん。